はい、皆さんこんにちは。ダイビングインストラクターのシュウです。今日も熱烈先生のダイビング講座始めていきたいと思います。よろしくお願いします。今日はですね、高圧ホースが水中で破裂した時の対処っていうのをお話をしていきましょう。まあ皆さんの中で味わったことのある人の方が圧倒的に少ないトラブルだと思うんですけども、これ僕がだいたい1年間営業していると、洗浄でセッティングの時にホースが跳ねちゃうパターン、これは何回かやっぱりあります。水中で跳ねちゃうパターンも年間で1回か2回ぐらい起こることがあるんですけども、それが起こるとね、結構大変な状態になるんで、今日はね、それを皆さんはイメージしてないと思うんですけども、こういうことがあった時に対処ができるように、ちょっと皆さんの新しい知識として持っとくといいんじゃないかなと思って、ちょっとそんなたくさんあるトラブルじゃないけどレアケースのトラブルの今日はお話になってきます。今日はですね、高圧ホースとは、2つ目、水中で破裂した時の対処、3つ目、ホースメンテナンスの予防っていうようなお話を、3つのお話でしていきたいと思います。今日もじゃあ頑張りましょう。よろしくお願いします。はい、じゃあ早速1つ目、高圧ホースとはというところのお話をしていくんですけども、皆さんレギュレーターのファーストステージのところ見ると、いっぱいホースがこうやってダーって出てるのがあると思うんですけども、ここの中に一番圧力がかかる高圧っていう場所があるんですね。そこには、ちょっと見づらいかもしれないんですけども、ここになるんですけど、これ HP ね、ちょっと見づらいかな、 HP ってアルファベットで書かれてます。要はハイプレッシャーで、ファーストステージにだいたいこのハイプレッシャーっていう場所が2箇所ついてます。右と左ぐらいに。でここが一番レギュレーターに圧力をかけた時に一番高い圧力がいきますよっていうようなハイプレッシャーっていうところなんですけど、いわゆるそこについてるホースが高圧ホースっていうやつになります。レギュレーターでいくと、その高圧ホースは何かっていうと、皆さんの中で分かりやすく言うと、この残圧系になります。残圧系は高圧ホースだっていうことは覚えておいてください。で残圧系の使われてるホースと、通常の BC の例えば中圧で使われてるホースとか、セカンドステージで使われてるホースっていうのは少し体制が異なってくるんですよね。高圧ホースっていうのを残圧系を使っていて、今回はその高圧ホース跳ねてしまったらっていうようなお話です。中圧ホースとかセカンドホースが跳ねることっていうのはほとんどなくって、レギュレーターがパーンって跳ねたりなんかした時っていうのはほとんどが高圧なんですね。一番そこに圧力がかかるので、そのお話なんですけども、いわゆる残圧系が跳ねたらっていうようなイメージだと思って聞いてもらえればと思います。じゃあ2つ目いきましょう。水中で破裂した時の対処っていうようなお話なんですけども、実際皆さんが見たことあるっていう人は少ないんじゃないかなと思うんですけど、水中でそのホースが跳ねるとパーンってすごい大きな音がします。パーンって音がした後にもう即座にブワーって吹き出して、あっという間に残圧系にもう圧力がいかなくなりますので、残圧系はすぐゼロになっちゃって、でもセカンドステージは吸えます。呼吸はできるんだけど、もうどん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 空気が溢れてる状態になっちゃうので、その間に浮上をしていかないとすぐエアー切れで空気が来なくなっちゃう。だからまだ空気が来てる最中にバディを探して、対応するなり、もしくは自分一人で緊急スイミングアセントを使って上がるなりっていうような対処になるんですけども、皆さん見たことある人も何人かいると思うんですけど、ちょっとその様子を見てみましょう。まず高圧ホースが跳ねた時のホースからの漏れの状態、こんな感じになります。ちょっとそちら見てみましょう。今見ていただいたのが水中で高圧ホースが跳ねてしまった時の泡の出方っていうんですかね、もうブワーってフリーフローよりももっと吹き出すような感じで出てくるんですけども、あの状態になるとエアーが全部ゼロになるまでに数分で、もうあっという間にゼロになっちゃう。1分か2分ぐらいの間でゼロになっちゃうのかな。それなんで、ただ残圧系はもうすぐゼロになっちゃいます。そこに圧力がいかなくなるので、全部高圧ホースの途中で逃げちゃうので、残圧系はゼロになって、だから自分が今あと残圧いくつあるのかが分かんなくなる。だけどセカンドでは呼吸ができるっていうような状態になってくるんですね。じゃあそんな時の対処の方法、今少しお話ししましたけども、その空気が来てる最中にバディを見つけてオクトパスブリージングで浮上する、これが一番安全な浮上の方法になってきます。じゃあちょっとそのオクトパスブリージング浮上のところまでの流れを見てみましょうか。こんな感じです。見ていただいたのが高圧ホースが跳ねてからのオクトパス浮上
の状態までの流れになるんですけど、まあ、モクトパスブリージングはね、もう皆さんやったことある、講習で習ったことだと思いますので、注意しなきゃいけないのは、両方が残圧をしっかりと確認して、共有する空気量をまず確認するということ。あとは、ホールドの仕方ですよね。正面ホールドなのか、サイドホールドなのか。これ僕の講座の昔ので、オクトパス右左問題っていうのをやったと思うんですけども、オクトパスが自分のレギュレーターセカンドの予備として右側についてる人は、オクトパス上げるときには、正面ホールドはできなくなります。S 字になるのでね、ホースが。なので、サイドホールドっていう形になって。で、オクトパスが左についてる人は、正面に渡せるので、正面ホールドっていうような形で、浮上をかけていく。これはね、エア切れになっちゃって、もうエア切れというかホースが跳ねて、もうエアがどんどんなくなっちゃってる状態の人が浮上をかけなければいけないっていうような状態の時の対処になってきます。で、もっと大事なのはこれ、エア切れ対処でよく僕のお話ししてるんですけども、ほとんどの人が浮上まではたどり着くんですけども、その浮上した後にエアがない人をサポートしながら船まで連れて行ったりとか、エアがない人が自分でオーラル吸気をして浮力を確保するっていうところまでが一つのセットになりますので、そこの部分もしっかりと覚えておいてください。で、もしも、バーン跳ねてブワー泡が出てるけど、近くにバディがいないとか、近くに助けてくれるスタッフがいないっていうような状態、距離がある状態ですね。その時はそこまで一生懸命泳いでる間にエア切れを起こしちゃう可能性ありますので、その時は緊急スイミングアセントとして自力で上がっていくと。ただ緊急スイミングアセントはエアが来なくなった時におーって吐きながら上がっていくやり方なんですけども、実際エアが来ているのでゆっくり呼吸しながら、ただいつ止まるか分かんないよっていうような形で通常浮上を行っていくような感じになります。少し吐き気味で通常浮上で、スピードを上げていく。この時はね、もうやむを得ないです。安全停止なしの水面まで浮上して、水面でシュノーケルに切り替えて船まで戻るっていうような形になってきます。これがね、水中で破裂した時の対処方法っていうことになります。じゃあ3つ目いきましょう。ホースメンテナンスとその予防っていうようなことなんですけども、大体機材のメンテナンスをしっかりと行っていけば、このホース破裂っていうことは防げるんですけども、やっぱりね、みんなホースの確認って割としない人が多くって、どこが跳ねるかって、ちょっと跳ねたホースを見せるとこんな感じなんですけども、ね、これが高圧ホースの付け根部分がバーンと跳ねた感じです。それとか、これもやっぱり同じような箇所ですね。これも跳ねた感じ。これって跳ねる場所ってやっぱりホースの付け根部分が跳ねてきます。なので、皆さんのレギュレーター、大体このホースカバーっていうのが付いてると思うんですけども、このホースカバーを外してもらって、毎回ここのチェックはした方がいいです。ね、ここの隠れてる部分が跳ねますので、ここにもうゴムの劣化でひび割れしてたりとか、もうここが亀裂が入ってたりとかね、そういうような状態があった場合っていうのはホース交換をしなければなりませんので、まず最初に予防するにはホースの確認ですね。それから洗浄の方法、これ僕レギュレーターのメンテナンスっていう講座でもやってると思うんですけども、レギュレーターを洗浄するときにみんな水の中にジャボーンってつけて、で少し洗うとこだけ洗って、あと干しとくっていうような感じをするしてると思うんですけども、レギュレーターを洗浄するときっていうのはこの各ホース部分しっかりこれを外して、ここの付け根、これなんかそうですよね、これほらもうひび割れを起こしてる感じ、ここを外して、この状態だと分かんないじゃないですか、分かんないけどこれを外すとこんな状態になったりすることもあったりするので、外して洗うこと、それから干すとき、日向に干すとゴムの劣化ってかなりしますので、特に沖縄なんか紫外線が強くてね、直射日光のとこに干せば乾くのは早いんですけども、干すときは日陰に干すか、もしくはもうタオルで拭いて中にしまっちゃう方がいいです。レギュレーターはね、日向干しを絶対しないっていうこと。それによってホースの劣化っていうのが防げてきます。で、最後、オーバーホールですね。年に1回のオーバーホールを皆さんやってると思うんですけども、何回使ったからオーバーホール出すとかじゃなくって、経年劣化のゴム劣化っていうところがありますので、オーバーホールのっていうのは期間で決まってきます。ね、1000本潜る人もいるし、500本の人もいるし、100本の人もいるし、10本の人もいる。だけど1年間で劣化する部分っていうのは一緒ですので、そこの部分の交換でオーバーホールは絶対出した方がいい。かつ、もう一つ言っておくと、オーバーホールでホース交換までしてくれないところもたくさんあります。ですので、なんでかっていうとホースって高いんですよ。でホース交換をオーバーホール費用の中に入れるとかなり莫大な金額がかかっちゃうので、ホースっていうのは自分で確認して、ひび割れ劣化があった場合っていうのはホース交換も一緒にお願いしますっていうような形でオーバーホール出さないと、そのひび割れのところまでは見てくれないと思った方がいい。だからオーバーホールから帰ってくると、なんかもうみんなレギュレーターが新品になったかのように使うんですけども、ホースが劣化してる部分とか残圧系が水没してるとかね、その辺っていうのは直してはくれず、そういう結果ですよって結果を教えてくれることの方が多いです。だから残圧系水没してますよって言ったら水没って書かれてたり、ね、ホースがかなり亀裂入ってますよとかっていうことをオーバーホール業者から戻ってくると、そういう風に書かれて帰ってくるっていうこともあったりします。なのでね、ホース交換っていうのは自分から申し出ないとやってくれないっていうのは覚えておいた方がいいと思います。
ということで今日は高圧ホースが水中で破裂した時の対処というのをお話をしてきました。これね結構レアケースなんですけど、年間で最初に言った通り1例か2例あります。なので皆さんレギュレーターのホースをねしっかり確認して予防しながら、こういうことがないように気をつけてみてください。水中でねパーンって大きな音が鳴った時っていうのは、その誰かがその状態になってる可能性あるので、ブワーって泡が吹いてたらね、慌てて助けに行くように皆さんの方の目もこうやって目配りしとくと、今回のこういうケースがあるよっていうのを頭に入れておくと、より安全に潜れるんじゃないかなと思います。はい、ということで今日は熱烈先生のダイビング講座はこれで終わりにしたいと思います。今日もご視聴ありがとうございました。また次回。